おはー。よいしょ。おはよう。どうぞ。卵あるかな。あ、きっと温めてるからない。取れない。ある時は取るんだけど、ありませんでした。てぐーいない全然。おはよう。つる落ちた。こっちはチンチラ。赤ちゃんいるかな。おはよう。赤ちゃんは見えません。今日はいません。いつも喧嘩してるインコともふもふ。名前はピカチュウらしい。もう一匹。あれいた。すらない。おはよう。もふもふ。赤ちゃんが近くに、映れ。尻尾。かわいい。赤ちゃんだけいる。ちっこい。なんかちょっとさ、モモンガとかに似てる。あ、パピー。もう、そんな感じ。あ、ミニーもいる。ミニー。
ミニミニ赤ちゃんもおはよう。じゃあね。はいよ。よっ。梅か。ちっちゃいのもいる。食べてる食べてる。かわいいな。ちっちゃ。生きてる？ちっこいな。閉めますよ。こっちも。一匹そう。オッケーオッケー、よいしょ。お水だよ。こっちの方が飲みやすいか。まずはミニ。かゆいかゆい。梅か。
まあまあだな。いっぱいいる。元気なロバ。水はうまいか？ああ、うまい。そこそこ。入っちゃった。ロバは超うまいって言ってる。まあ、水道水だけど。逃げられた。やばいじゃん。バキバキだよ。顔がかわいい。びっくり。かわいいな。なんか探してる。じゃあね。Vous prenez une photo, mais les décisions, je vous dis rien.
あーいい天気最高誰かいるかな。お、誰もいなそうじゃない。めっちゃお腹すいた。ここも綺麗なんだ。最高。よかった、誰もいない。今日はここでお昼のパンを食べよう。私が景色を見たいから。よいしょ。買ってきたのは2個。なんだっけこれ。チョコデニッシュか映んないな。映れ。あ、映んないわ。いいわ、はい。チョコデニッシュと多分ほうれん草かな。なんか緑のティッシュ。食べよ。も似てないわ。何入ってんだろう。汚ねえか。玉ねぎとほうれん草じゃないな。全然わかんない。ほうれん草でも小松菜でもなくて、でも茎がちょっとしっかりしてる。アスパラではない。わかりません。でも美味しい。大好きこれ。うまい。
おはようロバ。食べてる。